の結びとなりますので、午後9時半が最後の舞台ということになりますので、皆様どうぞお見逃しのないよう各会場にて張り合いをお楽しみください。さあ、そうこう言っている間に、私に向かいまして、右側から踊り子パレードがこの会場に入ってまいりました。この京高安藤祭りの主役であります安藤を担ぐ形の振り付けが特徴の踊りでございます。よくご覧ください。この踊りのパレード踊っておりますのは、沼田町の商工会の女性部の皆さん、そして JA 期待部女性部沼田支部の皆さんです。さまつばさり、さどこだまだ、なんやだよやだ。ほとんどやまよせ。本日の列をなして、こちらの夏の会場の中央部に差し掛かってまいりました。この両中踊りのパレード。踊っておりますのは、沼田小学校の皆さんです。地元の小学生の皆さんです。このまさか踊る小学生の皆さんが、将来この京高安藤祭り、今回で40回目の節目の年となりますが、50回、60回とこの祭りを引き継いでいく地元沼田小学校の子どもたちです。のさか花だたどこいたのさ、どんやさどんやさ、のしはしまどろ起きてかねてたよ、思い出してかさだわ。